なんやから。迷彩ネット。カスタムできたり。めっちゃ簡単に入ると思ってる。自作のテーブルを持ってきました。1年ぐらい前に作ったやつ。ちょっと出来が悪いので全然1回も使ってなかったんですけど、めっちゃ軽量なんですよ。木でできてます。で、どう出来が悪いかというと、これとかこれとかこれちょっと塗り方が下手くそやったので、セリアで売ってた板ですね。100均です。100均の板を2枚使ってます。ここにこれを入れます。で、カッターがあれば、カッターと定規があれば作れます。こんな感じで。これだけやとめっちゃ揺れるんで、こう十字にして下に置いてあげることで、こんな感じで頑丈になります。メインはこれ、ロゴスのミニかまど。め
ウッドストーブにもなるし、小枝を燃やすこともできるし、タブレット燃焼もできると。セットはこんな感じ。説明書に袋も入ってる。うっとパチパチ。ポケットストーブで作るのやっぱしっかりしてます。当たり前か。こんな感じですね。これを使って打って入れるの。横着して説明書見んとやろうとする。これちょっと見た方が早い。で、こっちが3つ穴開いてる方が上。これか。こうやね。こうか。で、ここに合わせる。あ、こういう、出てるな。で入れて、でロストルっていうやつですね。これを入れるか。ぴったり。これで炭で調理できます。最初はちょっとここ組み立てにちょっと組み立てが難しいところなんですが、慣れたらこんな感じですね。面白い。入れてぴったり。ちょっと早速チートを使います。力を抜いて、ちなみにこれもついてます。ロゴスがこれに。じゃあまずこれに火をつけて、ついたかな。ついた。どうやろう。消えたかな。っていう感じで、この作戦いい方法や。しまった。最悪。めっちゃすべての味付けを忘れました。持ってくるの。ですね。めっちゃショック。みんないけるな。いけるかな。うわ、すごい。いい感じなんじゃ。ちょっと巻いてみに行こうかな。これ鳩とかおるからそのまま放置していけないんです。この中で丸川大臣は東京大会でホストタウンに登録した全国の自治体の数。これバーベキューソース売ってる500円やった。これでなんとかなりそう。見てください。バーベキューソース3つ220円。よかった。味がしない。じゃあちょっと素材のまままずいただきます。で味ないのかな。味ないけどプルプルしてておいしい。おいしい。塩味欲しいな。いつものごとく薄い肉やけど。かまどいいな、面白いな。見てから入れようか。焼肉いただきます。うまそう。うま。炭火うま。うま。
なにいらんかったな。うん、うまっ。半分だけ。口うるさいな。ボソボソ。100均でこれ買ったんです。ダイソーで売ってたんですよ。で、ちょうどよかったので。お、結構集まってる。うわ、あの鳩がなんとかして8番サイトを攻めてこう見つけられる。また違ってこんなのかな。置いて。そう意外とつかんかったりするんやな。焚き火には面白いですね。は捨てられるので。
あ